お元気ですか？ボクシムでございます。今回は BBM2024 ベースボールカードセカンドバージョン2回目のパート4でございます。それではね、5袋開封していきたいと思います。では、パート4の1袋目でございます。オリックスの西川龍馬、外野手でございます。広島の栗林、良治投手でございます。千葉ロッテの、藤岡雄大、内野手でございます。で、2024年のドラフト4位、東京ヤクルトスワローズの鈴木京、保守でございます。で、西武のこれは某高橋投手でございます。で、ソフトバンクの今宮健太、内野手でございます。で、中日の高橋宏斗投手でございます。で、横浜の筒香嘉智、外野手のキラでございます。中日の高橋周平、内野手でございます。で、クロスカードが出ました。阪神タイガースの中野拓夢、内野手でございます。2袋目でございます。で、中日ドラゴンズのチェックリストでございます。で、中日ドラゴンズの高橋宏斗投手でございます。で、日本ハムのタミヤ、ユア捕手でございます。オリックスの頓宮裕真捕手でございます。阪神の才木浩人投手でございます。で、千葉ロッテの、増田直也投手でございます。で、埼玉西武の佐藤龍世、内野手でございます。かつてね、日本ハムにも在籍しておりました。で、始球式カードが出ました。陸上競技やり投げの、ディーン元気選手でございます。始球式カードでございます。で、ヤクルトの、山田哲人、内野手でございます。で、千葉ロッテの角中克也、外野手でございます。3袋目でございます。で、広島の森下正人投手でございます。で、楽天の岸孝之投手でございます。中日のライデル・マルチネス投手でございます。で、日本ハムのフランシル・レイエス、外野手でございます。阪神の、大竹耕太郎投手でございます。で、ソフトバンクの近藤健介、外野手でございます。かつてね、日本ハムにも在籍しておりました。で、横浜のアンソニー K、投手でございます。で、千葉ロッテの藤岡雄大
内野手でございます。で、読売ジャイアンツの、吉川直樹、内野手のキラでございまして、始球式カード出ました。モーニング娘。これ24でいいんでしょうかね。牧野マリヌさんの、これは、始球式カードでございます。4袋目でございます。で、ソフトバンクの、津森勇樹投手でございます。で、始球式カードでございます。女優の吉瀬美智子さんのね、始球式カードでございます。で、こちらでございます。で、千葉ロッテの荻野貴司外野手でございます。で、西武の今井達也投手でございます。で、クロスカードですね、紅林幸太郎内野手のカードでございます。で、楽天の浅村秀人内野手でございます。キラでございます。で、クロスカードですね、広島の栗林良治投手でございます。巨人の大勢、投手でございます。千葉ロッテの中村雄平、捕手でございます。で、ヤクルトの丸山和也外野手の、クロスカードでございます。最後の5袋目でございます。阪神の村上頌樹投手でございます。で、オリックスの田島、対、田島大輝投手でございます。で、横浜の松本涼と投手でございます。で、千葉ロッテの佐々木朗希投手でございます。で、読売ジャイアンツの萩尾雅也外野手でございます。で、西武の、竹内夏希投手の、クロスカードでございます。で、ヤクルトの岩田幸弘外野手でございます。で、楽天の、藤井勝投手でございます。で、広島の堂林翔太内野手の銀箔サイン付きでございます。で、最後は、オリックスの森友哉捕手のこれはキラでございます。はい、以上で 2024BBM ベースボールカードセカンドバージョン、2回目の開封動画、パート4を終わりたいと思います。で、明日もですね、やります。明日はね、急遽ね、競馬のカードが手に入りました。ワンパックですかね、何かしらやっていきたいと思います。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。